真っ赤に塗装された車内、ピカピカでめっちゃ綺麗です。おはようございます。しゅんやです。前回の動画で車内の塗装をやったので、今回の FD レストアはエンジンルームの塗装です。せっかくエンジンが降りた状態で作業がやりやすいからね、メインフレーム、そしてコアサポート、あとカウルトップ、フェンダーがつくと隠れる A ピラー、そこからずーっと来てサイドシールからのドアの内側隠れる部分と今日は塗装をやっていきたいと思います。ただ塗装する前に作業の都合上まだサフェーサー入れてない部分があったんですよね。この A ピラーのとこ、ドアとフェンダーがついててサフェーサーまだ入れてませんでした。なのでとりあえず動画はここにサフェーサーを入れるところからスタートしていきたいと思います。まだ剥がしきってない塗装とかいっぱい残ってるんで、ペーパーで削って下地作っていきます。研ぎ終わったんでマスキングしていきます。塗装の準備完了。足付けしてマスキングして脱脂まで終わらせました。こんな感じです。で、塗るのここだけだからマスキングもちょっとちっちゃく、あんまり大きくは貼ってないです。こんな感じで新聞紙とかで囲ってあります。もちろん反対側も同じ状態まで終わらせてあります。ということでサフェーサー塗装していきます。唯一この車でサフェーサーを入れ残してた部分、それも塗装が終わって綺麗になりました。それじゃあピラーを乾かしてる間にエンジンルームのサフェーサー研ぎ進めていきます。せっかくここまでやったのにエンジンルームの塗装剥がれてきたとかだと嫌だからね、ちゃんと足付けしてから塗装をやっていきます。はい、ということでサフェーサーの研ぎ終了。やっぱこの面積研ぐのめっちゃ大変。ただ手伝ってもらったんでだいぶ作業が楽でした。研いだ面はというとこんな感じです。ツルッツル。サフェーサーのガサガサしてた肌とか塗装ミストとか全部削り落としたんで、もうツルツルで、この状態で塗装すれば綺麗な塗装ができそうな気がします。あと赤外線で炙ってたピラーの部分も研ぎを入れておきました。でずーっと来てこっちの方サイドシールとかこの辺もちょっとミストが乗っかってたんで一回さーっとペーパー当ててツルツルにしてあります。そしたら次はマスキングやっていきます。とりあえずこのルーフとかあとトランク側とかこの辺ミストかかると困るんで全部養生をして、前側も足回りとか塗らないところを徹底的にマスキングしていきます。
ここのヘッドライトの部分、こっちのグレーのサフェーサーが入ってるところは全て色を塗る部分。そしてホイールハウスの方に移動してくると、こっちは黒でもうすでに塗装終わってるんで、こっちは塗らないように紙貼っていきます。だからこの辺の穴開いてるところとか全てテープで穴塞いで、ちょっと形状が複雑で紙貼るの大変なんですけど、うまいこと貼っていきたいと思います。そしてリアフェンダーとかのこの見切りのライン、エッジの部分ですね。ここテープ貼ったままだと段差がくっきりついちゃうんで、段差にならないようにバックテープで貼っていきます。こうやってテープを折り返して、でビーって引っ張る。で、これをここにこうやって貼っていくと、このテープを折り返した部分だけこうビラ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 する形になって、段差がねつかなくなるんで、見切りのラインは全てこのバックテープで貼っていきます。テープ出して折り返して、あとは引っ張る。マスキング終了。意外と紙貼るの時間かかった。これ貼るのに1時間半ぐらいかかってます。地味にね時間かかるんですよね、やっぱ。バックテープこんな感じですね。こうビラビラビラーって、ちゃんとくっついてない。こうビラビラビラーっとこんな感じになってます。ずーっと左側からエンジンルーム、こんな感じですね。裏側の塗装とかやりやすいようにガンの取り回しとか考えて、邪魔にならないようにね紙を貼ってあります。よし、そしたら脱脂してボディシーラー入れていきます。はい、それじゃあボディシーラー入れていきます。いつも通りシーカフレックス227、これ使って塗っていきます。で、肉盛りして塗る場所はなかったかな。すべてなびったような感じでよかったはずだけど、ちょっとわかんない。基本的には自分の剥がした場所に塗っていくんですけど、もう何ヶ月も前だからシーラー剥がしたの。どんな風に入ってたかがわからないんで、これ、サービスマニュアル。これにボディシーリング入れる場所がね、指示されてるんで、サービスマニュアルを見ながら、入れ間違えしないようにちゃんと作業やっていきます。多分全部なびる形で良かったはずだけど、なびる部分はこれ使って、ゴムヘラでね平らにして、で場所によってはこういうハケでシーラーにハケ目つけたりとか、まあできるだけこう純正と同じようにやっていきたいと思います。
シーラー入れ終わりました。こんな感じになっております。極力純正と同じように、しっかりとなびって段差にならないように丁寧に入れておきました。で、ずーっと来て今度は A ピラー。ここは水抜き穴があるんで、ここ塞いじゃうと水が抜けなくて、この中でこう水が溜まって腐ってきちゃうんで、こういうところは入れないように注意が必要ですね。そしてエンジンルーム。基本的には純正と同じように、サービスマニュアル見ながら塗ったんで間違いはないと思います。ひび割れてバキバキだったシーラーも新しいのに入れ直したから、これでしばらくはサビの心配とか雨漏りの心配とかもなくなると思います。反対側、基本的には左右対称で同じなので何も違いはないです。一応撮影だけしておく。だいぶこのつなぎも真っ赤っかになってきたね。よいしょ。よし。そしたらあとは塗装ですね。純正のエンジンルームだと、ボディ色とちょっと違うような色味になってたりすること多いんですよね。内反色っていう、なんていうのかな、例えば赤いボディだったらエンジンルームはちょっとオレンジっぽいとかさ、青だったら紺色っぽいとかさ、色が違うこと多いんですけど、今回は外装と同じ色で綺麗に塗ってしまいます。オールペンだからね、こういう時にしか塗装できないから綺麗に塗りましょう。塗り方はいつも通り、とりあえず色の隠蔽がいいように下色を塗って、でベースカラー塗って、カラークリア塗ってっていう感じでやっていきたいと思います。それではお待たせいたしました。塗装タイム行ってみよう。サイドステップのとこゴミついちゃったんで手直しします。これ糸くずがついちゃった。1400番のペーパーでサラサラっと、あんまり強くゴシゴシやっちゃうと塗装をめくっちゃったりするんで、気長に地道にゴミを落とします。そしてタッククロスでさっと削った粉を取って、続いてカラークリア塗っていきます。
カラークリア4回塗り終わりました。結構時間かかった。でもゴミもつかずに綺麗に塗れたかなと思います。もうこの段階でも結構ツヤツヤ。カメラで見るのと肉眼で見るとやっぱ色味違うな。今カメラで撮ってる映像をディスプレイで見るとね、結構オレンジっぽく見える。肉眼で見ると黒っぽいというか赤みが濃いというか、カメラで映してるだけでもだいぶ色味が違って見えるね。とりあえずカラークリア塗って、30分ぐらい今シンナー乾かすのに置いといたんで、これからラスト2液のウレタンクリア塗っていきたいと思います。塗装2日後、上手に塗れました。めっちゃ綺麗。エンジンルームがピッカピカ。こんな感じです。部品がついてるとね、こういうところ塗れないから、やっぱ今回塗って正解でしたね。ドアの内側はこんな感じです。ピカピカ。ただね、ちょっとゴミがちょこっとなんかついてたりついてなかったり、プツっていうのあるね、これね、プツプツってちょこっとねついたりはしたんですけど、ペーパーで弾いて磨けば綺麗になるような、そんなレベルなんで特に問題はなさそうです。ドアのヒンジもちゃんと塗ったしね。これでドアつけて開け閉めして、この辺がねチラッと見えるんですよ。チラッと。でもちゃんと色入ってるから違和感ない感じになると思います。あとボンネットのヒンジもね、これも開け閉めするとこの辺が見えるから、オールペン車でここまでちゃんと塗装してあると、やっぱボンネット開けた時とか、おすげえってなると思うからね、抜かりなくちゃんと塗装しておきました。カウルトップとバルクヘッドはこんな感じです。コメントで仕上がりチェックもっとよく見えるようにしっかり撮影してくださいってくるんで、今日はいつもより長めに物撮りをしています。ここはヘッドライトの取り付け部分、ちょっとこう下から見上げるような感じにすると光の反射で塗装の肌、ツヤ加減とかが分かりやすいかな。見る角度でね、見え方変わるから撮影がちょっと難しいですよね。はい、ということでとりあえず塗装して2日、もう完全に塗装は乾いてるんでマスキング剥がしていきます。エンジンルームのここのトンネルの部分、ミッションがつくとこですね。ここ今回塗装したことによって色が、くっきりとこう切れちゃってるので、ここを塗装し直します。チッピングスプレーでこんな感じに塗って、塗料がこう飛び散ってナチュラルな感じになるように手直ししておきます。
全な感じになりました。そしたら外装パーツを組んでいきます。とりあえずドアからよいしょ。そうだ。OK。組み立て終了。ちゃんと中まで塗ったからドアを開けても違和感のない車になりますね。こうやってドア開けるとほらこの辺がねちらっと見えるんですよね。ボンネットも開けるとじゃん、エンジンルームもすべて同じ色。ヘッドライトの横っちょもちゃんと色が入っている。オールペンした車でもエンジンルームとかこういうところはね純正色残ってたりするんですけど、今回はちゃんと塗ったから全然違和感ないね。別にコンテスト出したりとかするわけじゃないけど、ショーカー作ってるわけじゃないけど、隅々まできっちり塗装してあると気持ちいいね。後ろ側はこんな感じです。ここバンパーとかテールランプついてほとんど見えなくなるんですけど、バックドアも持ち上げるとこうなります。バックドアも大半カバーついて見えなくなるんですけどね。はい、という感じでした。ようやくボディの完成が見えてきた。次回はこういう飛び散ったミストとかペーパーで削ってツルツルにして、そしてマスキングをして外装を一気に塗装したら完成です。さあということで次回この FD の外装をついに塗装します。真っ赤で鮮やかなピッカピカの外装に塗装しますんで、見逃さないようにチャンネル登録よろしくお願いします。登録してもらえると新着動画の通知がいくので見逃すことがなくなると思います。ここ最近再生数だいたい20万再生ぐらいあるんですけど、そのうち登録してくれてる方だいたい 40% ぐらいしかいないのかな。かなりうちのチャンネル登録率が低いので、ぜひ登録よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。バイ。